さあ、今回はキャンプの醍醐味、焚き火の話です。どうすれば安全に、そして最高に楽しめるのか、その基本の木をこの解説でバッチリ押さえちゃいましょいやキャンプの夜、パチパチって音を立てて揺れる炎をみんなで囲む時間、もう最高ですよね。誰だって一度は満天の星空の下でやるあの完璧な焚き火に憧れると思うんですよ。でもいざやってみると、あれみたいなこと結構あるんですよね。なかなか火がつかないとか、煙が隣のサイトに流れちゃって気まずいとか、最悪危ないってことも。でも大丈夫。今日はそういう初心者のあるあるな失敗を確かな自信に変えるためのポイントをしっかり解説していきますよ。う。焚き火の準備から片付けまで、この5つのステップで順に見ていきます。これさえ押さえれば、もう不安なんてなくなるはずです。じゃあ早速掘り下げていきましょうか。はい、まず一つ目ですね。準備と場所選びの鉄則。ここめちゃくちゃ大事です。良い焚き火って実は火をつけるずーっと前から始まってるんですよ。さて、まず知っておいておきたいのが、この直火っていう言葉ですね。地面で直接火を焚くやつです。なんだかワイルドでかっこよく見えますけど、実はこれ地面の中の土とかそこに住んでる微生物にすっごいダメージを与えちゃうんです。だから日本のほとんどのキャンプ場では禁止されてるんですね。これ基本中の基本として覚えておきましょう。つまり何が言いたいかっていうと、ちゃんと許可されてる場所を選ぶこと。そしてこの焚き火台とかその下に敷く焚き火シートみたいな専用の道具を使って地面、つまり自然をしっかり守りましょうねってことなんです。これが一番大事。さあ、場所の準備が整ったらいよいよ着火です。ここではですね、毎回つかないってならないための火を成功させる秘訣をちょっと科学的に見ていきましょう。これね、魔法でも何でもなくて理科の授業で習ったやつです。燃えるもの、つまり燃料と酸素、そして熱、この3つのバランスがカチッとはまった時に火がつくわけです。ここでのポイントはまさに火を育てるっていう感覚です。まず中心に着火剤を置いて、その周りに空気がちゃんと通るように細い枝を組んでいくんです。井桁型とかティピー型って呼ばれる組み方がいいですね。で、そこに火がついたら汗ラフに徐々に中くらいの薪を足していく。この徐々にがコツですよ。で、薪選びもめちゃくちゃ重要です。ここに書いてある通り、針樹、松とか杉ですね。これは油分が多くて火がつきやすいんです。だからスタートダッシュに最適。でもすぐ燃え尽きちゃう。一方、広葉樹、奈良とかは密度が高くてじっくり長く燃えてくれる。だから火を維持するのに向いてるんです。この使い分けができるともう上級者ですね。はい、無事に火が安定しました。ここからはそれを安全に楽しむためのルールです。綺麗な炎も一歩間違えると本当に危ないですからね。しっかり見ていきましょう。ここはもう鉄則だらけです。まず、すぐ近くに必ず水を用意しておくこと。バケツ1杯の水でも消火器でもいいです。それから、薪をくべすぎない。火が大きくなりすぎるともうコントロールできませんからね。で、これ、絶対にやっちゃダメなのが、燃えてる火に液体の着火剤を継ぎ足すこと。本当に危ないです。あと、風向きを意識して火の粉にも注意。テントとか服に穴が開いちゃいます。もちろん、火から目を離すなんて論外。風が強い日はもういっそ中止する勇気も大事ですよ。さて、焚き火は技術だけじゃないんですよね。周りの人への配慮、つまりマナーも同じくらい、いやそれ以上に大切かもしれません。まずこれ、煙です。せっかく隣のサイトの人が美味しそうにご飯を食べてるのに、こっちの煙がずーっとそっちに行っちゃってたら最悪ですよね。常に風向きを意識してお互い気持ちよく過ごせるように配慮しましょう。で、これはもう当たり前な話ですけど、絶対に生えている木を切って薪にするなんてことはしちゃダメです。自然破壊だし、そもそも法律違反です。それに生木って水分が多くて全然燃えないんですよ。いいこと一つもありません。あと、焚き火をゴミ焼却炉代わりに使うのも絶対にやめましょう。ゴミを燃やすと危ないし、有害な煙も出ますからね。それに火がついたビニールとかが風で飛んでいったらって考えるとゾッとしませんか？来た時よりも美しくが基本です。さあ、いよいよ最後の、そしてこれが一番大事なパートかもしれません。後片付けの作法です。来た時よりも美しく。これを実践しましょう。
さて火も小さくなって炎が見えなくなった。じゃあバケツの水をジャーッとかけて終わりでいいんでしょうか。これ実は初心者の方がやりがちな間違いなんです。答えははっきりとノーです。熱い焚き火台にいきなり水をかけると危ない蒸気がブワッと上がるし、金属が歪んじゃうこともあるんです。正しい方法はこうです。まず終わる2時間くらい前には薪を追加するのをやめて、全部が白い灰になるまで燃やし尽くします。次に火ばさみで残った炭を細かく砕いて、中の皮脂が残ってないか確認します。で、ある程度冷めてから水をかけるんじゃなくて、撒くような感じで少しずつ。手で触れるくらい完全に冷めたら鎮火完了です。その冷たい灰をちゃんと指定された灰捨て場に持っていく。地面に埋めるのは絶対にダメですよ。これが完璧な締め方です。そしてこれこそが焚き火をする上での、いや、キャンプをする上での究極の心構えです。来た時よりも美しく。これって単に自分の焚き火の後始末をするっていう話じゃないんですよね。この素晴らしい自然を次にここへ来る人たち、そして未来の世代のために私たちが守っていくっていう、そういうことなんだと思います。さて、あなたは次のキャンプでその場所を来た時よりもどう美しくして帰りますか？